白老港で20センチの津波が0時3分に観測されているということで、やはりですね、東北の北部を中心に、北海道を中心に津波が広がっているということになります。今、東方沖30キロのところで、沖合の津波、釜石の沖10キロのところで津波を観測しているということで、どんどんですね、津波が、震源地から、内陸に、沿岸に到達しようとしている状況です。津波の最大波、今、第1波の状況を多分お伝えしていることになると思いますけれども、この後高くなってくる可能性もありますので、避難を続けていただきたいと思います。後戻りをしないで避難を選択していただきたいと思います。この後ですね、第1波、を超えてくるような津波が観測される可能性もありますので、十分に注意をして避難を続けていただきたいと思います。暗くて足元が見えづらい、避難が難しいという方もいらっしゃると思いますが、なるべく高台に避難をすることを選択して命を守る行動をとってください。現在津波が各沿岸に広がっている状況です。40センチの津波が北海道の浦河、青森県の陸奥小川原港で観測されています。で、浦河町の現在の様子ですが、船は沖合に出ているものもありますが、とどまっている船もあるということです。また港からですね、車が数台、テールランプを見せながら後にしているということで、海や川の近くからはぜひ離れていただきたいと思います。海や川の近くからは離れてください。今、津波の高さが予想の画面に切り替わりましたが、もうすでにですね、予想といいますか、第1波が到達している状況です。津波警報が発表されているエリア、そして津波注意報が発表されているエリアが、太平洋側を中心に広がっています。このようにですね、まだ津波警報が発表されて、まだ1時間も経っていませんので、この後津波が繰り返し襲ってくる可能性があります。津波が繰り返し襲ってくる可能性があると、考えて、ぜひですね、避難を続けていただきたいと思います。この時間ですと中浜さん、避難所というのをすぐ開設するのは難しいんじゃないでしょうか。はい、津波警報、注意報が出ればですね、自治体が動くと思うんですが、やはりちょっとその辺間に合ってない場所もあるかもしれませんが。そして、気仙沼の広田湾沖20キロで、津波、沖合津波が観測されたということで、さらにですね、津波が広がっているという情報が、沖合津波の情報から確認することができます。また新たなポイント、かなりですね、これは宮城の北部の近いところにまで、沖合津波が観測されているという情報が入ってきていますので、やはり震源から広がっているということが、この状況からは確認することができます。岩手、そして宮城、岩手南部から宮城の北部にかけて、沖合津波が観測されています。この後ですね、この周辺の沿岸の皆さんはもちろん、震源から近いところにいらっしゃる皆さんは、津波警報が発表されている地域の皆さん、ぜひ避難をしてください。ためらわずに避難をしてください。夜ですね、もうお休みになる準備を整えて外に出るのが億劫だという方もいらっしゃると思いますが、ぜひ避難をしていただきたいと思います。浦河町の現在の様子、先ほどまで車が数台止まっていたんですが、ライトを消して1台止まっている車、これは運転者がいないものと思われますが、この辺り先ほどまでは車の動き、船の動きがありましたが、いずれも船は沖合に出て車は海から離れたものと思われます。0時11分までに気仙沼の広田湾沖20キロで沖合津波が観測されました。沖合津波が観測されました。この後ですね、中間さん、どんどん広がっていくものと思われますが、遠くに行けば行くほど津波は低くなるということではない。遠くへ行けば津波は減衰してきますので、今そういうことも考えて気象庁は宮城より下に関しては、今津波注意報にしてるんだと思います。震源に近いところがより高い津波が来ますので、そのエリア、赤いところですね、津波警報が出ているところは警戒してほしいんですが、宮城県であってもですね、津波注意報ですが、30センチの高さにでもなればですね、足をすくわれます。体を持っていかれることもあります。海の中にいればですね、そういったことも十分ですね、注意してですね、避難を続けてほしいと思います。地震の揺れの強かった地域で内陸にいらっしゃる方はこの津波警報を見て、避難の心配ないんじゃないかと思われるかもしれませんが、この後ですね、強い揺れに襲われる可能性があると思って、内陸の方は揺れに準備をしていただきたいと思います。揺れに準備をして、過ごしていただきたいと思います。そうですね、今
ですね、北海道、東北地方のですね、アメダスのデータを見ますとですね、この0時現在なんですが、気温がですね、もう東北地方、例えば震度6強を観測した八戸なんかは2度。です。で北海道に入りますと氷点下の寒さになってます。かなり冷え込んでいますので、避難といってもですね、例えばちゃんとした暖房施設があるような場所であればいいんですが、例えば単なる津波からの屋外被害になったりするとですね、寒さによってですね、体調を壊したりですね、本当にそれこそ命の危険というのはありますので、ちょっと防寒対策もですね、なかなか難しいところあります。避難と防寒対策ちょっと両輪でですね、やってほしいなというふうに思います。今ですね、揺れが襲ってから1時間ほどが経過をいたしました。揺れが襲ってから1時間ほどが経過をしました。現在は津波警報と津波注意報が発表されていますが、その他の情報もお伝えしてまいります。原子力規制庁によりますと、宮城県女川町にある東北電力女川原子力発電所は2号機が稼働中でしたが、午後11時30分現在異常は確認されていないということです。また青森県六ヶ所村にあります使用済み核燃料の再処理工場は現在状況を確認しているということですが、今のところ異常は確認されていないということです。また北海道泊村にあります1号機2号機3号機泊発電所の1号機2号機3号機は現在停止中だということです。そして今、津波の高さ50センチと発表されているのが久慈港です。久慈港では、先ほどまで30センチだったんですが、50センチに津波が上がっています。画面でもお伝えしていますが、0時9分に50センチ、久慈港50センチで、少しですね、津波の高さ上がりました。中間さん、この後また